お待たせしました。コールデューティーブラックオプス3トップ5プレイズウィーク4。1週間ほど休みをいただいておりました。今日から再開していきます。2015年最後のトップ5プレイズ、お楽しみください。第5位から見ていきましょう。サクランボーイ。さあ、テンペストを使ってるんですが、じりじりとゲージがなくなって、およそ4発ありますが、一発撃てばゲージが切れるところ、敵が C 旗に集中していくのを見計らって、このショット感電して5人キル、 5-in-1 達成。そして C を押したところでヘルストーム発動、逆側に湧いた敵をヘルストームで 5-in-1。 素晴らしい、ごちそうさまでした。なんと2発で10キル達成、 5-in-1 からの 5-in-1 でした。第4位 HSG レイブン、またしてもテンペスト。さあ、1キルしたところでもう一度この状況をよく見ていきましょう。111対65、味方が序盤リードで後半に入ったところ、敵は何としても序盤のリードが欲しいところ、それを止めたいんですが、味方はリスポーンに追い込まれています。2キル目3キル目4キル目、5キル目さらに6キル目全員ダウン。素晴らしいエイム。なんといってもカナンの前、この進行ルートの敵を感電させることによって進行ルートを潰したのが大きいでしょう。素晴らしいプレーで敵の逆転の目を潰しました。ここでボーナスクリップ1本目、ヘルポーター、なんとブラックセルでヘルストーム破壊。炸裂して味方が1人死んだんですが、それは置いておきましょう。第3位見ていきましょう。エビさん、またしても登場、3回目の登場ですが、まずはナイアレータル3キル、このエイム。4キル目空中で、5キル目ゲージがなくなって VMP、 6キル目さあ両としてリスポの方に向かっていく。7キル8キル9キルリチャック発動、10連続キル達成。恐ろしいエイムですね、この選手。さあ第2位見ていきましょう。トンボ眉毛。さあこの状況、サーチャンデルストロイ 1v2 で残り 5.3 秒、設置5秒のところで設置音を立てます。すると敵は、残り2人の敵は上からと横から最後のボムの確認、そしてとどめを刺しに来るんですが、これを忘れていました。彼はグリッチを持っている。素晴らしいタイミングのグリッチでダブルキル達成。これで勝利の4本目。あと5秒だって。素晴らしいグリッチ、まさにお手本のようなプレーが第2位にランクインです。そしてここでもう1本ボーナスクリップいってみましょう。 TRDRLVTA。 さあ彼も、スペシャリスト1位を取った選手ですが、さあスタンを食らってしばらく岩になってスルーしたところで、後ろからそーっと近づいて設置が終わったところをすぐに解除、なんとそのまま解除成功、忍者ディフュース達成。一体何が起きたのかというこの敵のポーズが面白いですね。第1位見ていきましょう。さあ2015年を締めくくるのはバーシエル。 1v4 アリーナからのエントリー、まず1キルしたところで、さあ B のポイントに敵が見えます。ここで体をちょろっと出すことによって敵を交戦状態にします。すると上からカバーが来るんですが、それを読んでこの2キル目。さあリロード挟んで敵が2階に登ってくるのを、この高速ジャンプでかわし障害物に行って3キル目。しかしここでリジャック発動。さあ一旦障害物でリロードして、敵が飛んでくるのを見て 0.1 秒でヒートウェーブのダブルキル。なんと1ラウンド全員ダウンのリジャック足して5キル達成。素晴らしいクリップでした。トップ5プレイス、来年もぜひともよろしくお願いします。今週の BGM はキラーキャッツの What I Said でした。いや、来年もよろしくお願いいたします。それではまたお会いしましょう。お疲れ様でした。